今キラキラリ胸の中静かに燃えてるんだ。夢や理想とは少し違うけどうまく光ってみるよ。今キラキラリ不器用さもらしさに変えてくんだ。明るいばかりじゃ照らせない心があるからうつむいてた誰かの涙を隠す影になるのならもう一度ここから